聞こえたでしょうか。すいません、改めて参加している石原明ですと。石原明の経営のヒントプラス、ご存知だと思うんですけど、海底火山が噴火で土がないとかなり大変になるんじゃないかと思いますが、お届けします。今日はですね、経営のヒントプラス577回目。現在会社員ですが、 5G に関連した事業を立ち上げて起業したいと考えています。 AI、データサイエンスなどの最新のトレンドをどのようにビジネスチャンスだと考えているでしょうか。ズバリというか、みんながこっちに行くから、これをやらないことがビジネスチャンスなんじゃないかなと思ってるんです。こういうトレンドと言われているものは、本当に大企業、上場企業とかがやるビジネスな気がして、こういうのやろうとしている時点でもう成り立ってないっていうのが正直なところ。特に多いのが理系の方、大企業出身の方ってこういう思考になったりするんです。最先端のお仕事をされているんで、そこに関連したビジネスで独立したいっていう、なんですけど、はい、というか、まあ、多分立ち上げも何もやりようがないんですよね。事業計画だけ考えるけど、多分何にもできないで終わってしまう気がするんです。なので、とにかくビジネスで、まあ、基本は現在流行っているというか認知されているビジネスの自分の資本で参入できるビジネスを横展開していく、ちょっとだけずらしていくっていうのがいいのかなと。それで良いサービスを提供していくと、もうこれ以外に他の勝ち目はないと思う。横展開ってどういう意味かというと、既存のサービスがあります、その中で不平不満とかを探していって、最終的にその不平不満があるのにそれを提供する人がまだいない、なんで既存のビジネスが存在してるんですっていう。しかも自分の資本力、まあこれから独立するということは資本力ないですよね。その状態でもできるっていうのが前提なので、自分が独立するときに、特に大企業に勤めてる方はそこでやってた仕事をそのままっていうのは多分無理。ただね、実際は失敗しないんですよ。どうしてかっていうと、会社辞める前にこういう方って事業計画とか作るんですよ。最終的にやっぱり無理だなってなって結局終わる、まあ、無理なの分かるんですよ、はい、普通は、はい、なのでそうなるともちろんリスクはないんですけど、結果的にせっかくね起業しようと思ったのに何にもできないで終わって、そういう起業の勉強だけをね5年10年やってる不思議な方が世の中多いんです。よく分からない言葉で起業準備中っていう言葉があるんですよ。準備中っていうイメージって、今月は物件を抑えなきゃ、じゃあ来月は内装の打ち合わせしなきゃ、それ準備中じゃないですか。そうじゃなくて、その前の知識だけを入れるっていうのを起業準備中っていう方がいる。ずっと準備してる人いる。これも理由があって、はい、結局どうやっていいか分かんないんです。今日お話ししたいのは、典型的な起業の失敗パターンっていうのがこの3つあると思っていて、はい、1個は勝てない分野へ参入しようとする。無理。勝ち目がないってそもそも儲からない。もしくは売り上げが立たない。これって自分がやりたいことを優先するとそうなるんです。よく自己啓発のセミナーとか、なんか自分がやりたいことを書き出すとか、これで やろうとすると、自分がやりたいことって自分発信じゃないですか。僕が失敗しない新規事業の作り方でも、悩みを調べてくださいって言ってるんですよ。なぜかっていうと、悩みを解決するっていうことがお金をいただくっていうことある以上、自分やりたいこと発信はお客様発信じゃないんですよ。スタートがやっぱ何か多分ずれてるからだと思うんですよね。なんで、勝てない分野っていうのに参入しようとしてる時点でいつまでも起業できないし、逆の言葉で言うと、勝てる分野に参入しないとダメですよっていうことです。もう一個は儲かる分野なんですけど、自分の強みが全く足りてない場合っていうのがあるんですよ。接客とかコミュニケーションとか全く苦手なのに、そういうのが必要なビジネスモデルで、チャンスだからってだけでやろうとする。基本的には自分がやんなきゃいけないわけです。自分がもう全くできないけど単純に儲かるっていうところだけで考えてしまうっていうのと、3つ目もこれもよくあるんですけど、会社員時代の人脈とかコネに頼って、はい、これ独立して最初の3ヶ月ぐらいは売り上げ立つかもしれないんですよ。それってほとんどの場合、その方がもともと会社で部長をやってたら、しょうがないからご祝儀的な感じで大体お仕事を回してもらってる場合が多くて、本当に会社の看板がなくてもできる実力がない限り、まあ枯渇しちゃうんですよ。そうすると1年ぐらいうまくいっちゃうんですよ、そういうので。でも2年3年経つと終わる。なので逆に言えば、この3つをやらなきゃいいとか、逆にすればいいってことなんです。なのでいわゆる 3C 分析っていうのはやってないというか、競合とお客様と自分自身、3つについてリサーチをしてくださいということ。まず1個目として、マーケットが本当に存在するのか。例えば検索してもほぼ情報が出てこない、もしくは広告が1個も出てこないということは誰もやってないんですよ。チャンスっていうふうに考えることもできるんですけど、
個人の一人が思いつくことで、はい、他の大企業も含めて誰も思いつかないなんていう業界キーワードってありえないんですよ。誰にも知られてないっていうことは大企業とかだったらできるかもしれないです。それゼロから CM とかで認知させていかないといけない。なのでまずマーケットがあるかっていうことと、あとは競合を調べるっていうことをほとんどの方はしてない。あとはそもそも自分の強みというか何が得意なのかっていうのもこれはこれで大事で、意外と営業っていうのが強くないけど情報を分析して集めて何か一個のサイト上にまとめるのが得意な方もいれば、純粋に売るだけが得意な方もいるし、やっぱりその人によって得意不得意っていうのもあるんです。意外と自分が何が得意なのかっていうのも、さらにちょっと自分の強みっていうのも最優先ではないですけど理解した上で、結局本当に勝てるのかなっていうことがもう一番なんです。そこを考えるっていうことがこの 99% 失敗しない新規事業の作り方っていうのは、その勝てるのを探していくっていうことを機械的にやっていきましょうというやり方です。そうなると、いやいや勝てたとしてもその商売自体が好きじゃなかったら嫌だっていう方も多いと思うんですよ。なんですけど、これは僕がまさにこの造園工事の仲介サイトを十何年前にやってた時もそうだったんだけど、庭の工事とかって全く興味ないんです。なんですけど最初の制約しましたって 10% もらうんです、はい、初めてそれが来た時に利益が出てお礼も言われたら突然その業界が好きになるんです。好きになるっていうのがちょっと遅れてくるっていう、これビジネスともう英会話の練習とかできるようになるとある程度面白くなるっていうのと一緒で、儲かったら好きになるんで、この好きになるを先に持ってこないっていう、この好きになるのを先に持ってきちゃうっていうのが自分がやりたいことを優先させるところだと思う。そうなるともう一個問題があって、そういうセミナーやってる方っていうのが自分はやりたいことで成功したって言ってるんです。で大体8割嘘なんですけど、でも2割ぐらいが本当だったりするんですよ。子供の頃からそれやりたかった、もしくはサラリーマン時代に絶対こういうのやったらみんな喜ぶのに自分がもうこれやることが使命だと思ってやったら本当にうまくいく人がいるんです。それはどういうことかというと、おそらくですけど偶然たまたま本来だったら徹底的に調べて調べてリサーチをして勝てるっていうマーケットとか自分の強みとかを考えた上で、この分野のこのビジネスモデルだったらいけるっていうのを普通だったら数ヶ月かけて調べるところを、たまたま適当に自分が思いつきでやったことが合致しただけなんですよ。ルーレットで回ってるのをその中に当たりが1個だけあってたまたま1個に入った、そういう人なんです。ただ問題なのが、自分がそれでうまくいったものだから、そういう方ってなんか引き寄せみたいのをすごい大事にしたりとか、お客様のことを本当に考えて考えていいサービスを作ったら引き寄せられるものだと思ってます。なんかそれと自分がやりたいことを紙に書いて引き寄せっていうのはなんかちょっと違う感じが、そういう方もいるからこれややこしいんです。その方自体が本当にそれで利益が出てて、おそらく毎日すごい楽しくてっていうことになると、はい、それがその事実ベースで存在しちゃうんで、なんですけどあんまりそういう本とかは読まなかったりとか、あえて少しちょっと距離を置いた方が、その人がその100分の1ぐらいのギャンブルに当たったわけですよ、多分これ100分の1もないんじゃないですかね。僕が過去たくさんご相談を受けた中で気づいたのが、やりたいことで起業する人いるんです。そこそこ生活できる最低限行きましたになると、やりたいことをやってるから満足しちゃうんです。それで何十年それで行ければいいんですよ、はい、持って1年だから問題ない。でも今の時代そのやり方でじゃあ30万40万円稼げました、それが5年10年行けますかって言うと行けないです。個人事業主の状態、そうなった時にもう好きでやることができない、会社辞めちゃってる、でなのに過去に勤めていたのと同じぐらいの待遇で就職ってできない。しかも経営者から見たら一回起業しちゃった人ってよっぽどのことないと雇わないなんですよ。そうなるとやっぱりどうしても給料いいんだったらフルコミッションの営業とかになっちゃう。たまたまうまくいった方が逆に厄介かもしれないけど、 2,3 年ぐらいうまくいってその後売れなくなっちゃったら戻ることもできないし、だったら最初から勝てるマーケット、とにかく起業は勝てるっていうことで、勝てるっていうのは売れるっていうことであり、それはお客様の悩みをきちっと寄り添って解決策を提供できてるってことが勝てるってことだと僕は思ってるんで、好きとか嫌いは関係なく法律の中ですよ、騙したりしないでルールの中で最大限勝てる分野を徹底的に探して探して、さらにその分野で自分の本来持ってる性格的な強みも生かすことができるっていうような敵というか、まあ競合だったり悩みだったり、これをとにかく調べて調べてもう調べ抜く、リサーチに関してお金がかからないので、こういう形で考えていただくと、これが分かるだけでよく分かんないフランチャイズの一番
きついのは定年退職するときに、はい、老後のために取っとくやつの3000万円ぐらいを、だいたいそういうなんかお店を出すってなんじゃなくて3000万ぐらいなんです、うん、そこにやっちゃってっていうのは全部吹っ飛ぶんです。なのでこういう考え方がもう勝てるっていうこと、うん、ちゃんと調べようっていうこととやりたいっていうのをやめようね、そこを軸に考えようっていう、これだけで成功はしないかもしれないんです、すぐには。でも最悪のその悲劇はそれだけで防げるので、勝てるということをテーマに肝に銘じて、いろいろリサーチ行動していただければなと思います。今日も最後まで聞いてくださってありがとうございます。はい、ありがとうございます。